はやってみたかったハードゲインの僕が花見のゴミ問題を解決してみました。誰も知らない素顔のハードゲインハルフォーでも皆さん、この季節、昼と夜の温度差には気をつけてください。オッケー何か一枚羽織るもの、フォーはい、それが花見です。しかしですね、今、花見後のゴミの問題が大変な社会問題となっておりますので、今回はその社会問題に向けて解決したいと思います。オッケーどうもハードゲーパトロール HGP です。この後観客を取り締まるハードゲーパトロール大活躍。今、花見後のゴミの問題が大変な社会問題となっておりますので、今回はその社会問題に向けて解決したいと思います。 OK どうもハードゲーパトロール HGP です。花見大いに結構です。宴会で盛り上がるのも大いに結構です。しかしゴミはしっかりと持ち帰ってください。皆さん、ゴミはしっかりと持ち帰ってください。いいですか。それは人としてフォー。ゴミはね、しっかり持ち帰ってください。はい、わかりました。ゴミはしっかり持ち帰ってください、ね、敵じゃないですよ。ちょっと待ってください、お父さん。もしかして花粉症ですか。いう花粉症ですか。スギ花粉にフォー。花粉症のあなたにテレレレテレーハードゲーマスク。もうハードゲーマスクでこれね。通気性ゼロなんで全く花粉は入ってませんよ。オッケー、ゴミの方しっかり、さあしっかり持ち帰ってくださいね。はい、口が開いてますよ。さあご両親すいません。今日はね、盛り上げてください。今日はね、はい、そしてゴミはしっかり片付けてくださいね。オッケー、さあ盛り上がってくださいね。マジ超ウケる。超ウケるじゃないよ、ね、ちょっとあなたたち、これなんですか。ブルーシート&ゴミじゃないですか、これは。え、これはモラルに話しますよ。これはしっかりと持ち帰ってください。分担して、女性は軽めの荷物で、はい、男性はしっかり重たいの持ってくださいね。 OK ですね。はい、じゃあ皆さん帰って、はい、ゴミの日にフォー。何ですかこれは。この状況はどうなってるんですか。昨日の花見のお客さんがこれ残していたゴミじゃないですか。ゴミマウンテン。ハードゲーマスク。おかしいだろ、あんな形で。役立ってますね、すごい。すごい役立ってます。すごい綺麗になっ
ったよね。すごい綺麗になりました。